排気用ね、こっちがね。こっちが吸気投入口、こっち。おお。ちゃんと網がおるね。ちゃんと燃えるか燃えんのかよ。今回の動画はこの一斗缶にしようかなと思います。待ってもいい？ああ、いいですね。すごい、そこもあるんだけど、最初のもの取ってもいいかな。いいぞ。あ、ほら、あ、そうだ。いや、ひどい方か。
通りしております。戻ってきた時にはないよもう。ダメダメやめて。ちょっと探してみようかいったら。似合ったらもうカメムシに連想してしまうな。そんなの人間食い物だよ。どうしよう仲良かな。まあまあまあ、ちょっと先ですからね。さあ、明日はどんなやめやめになってるか。明日食べこう。さすがに。下に降ります。とまだ蒸らしたらいい。蒸らすな。こっちまたいい。そう。ほら。家も全然。ホタテご飯です。みんなホタテをだ。す。